はい、今日は少し早めの帰宅ですね。ちょっと転ぶことが多くなってきましたので、まあ、大事をとって今日は早めに帰ることにしました。で、朝ですね、お客さんもそんなに平日で混雑してませんので、まあ、一人一人のお客さんといいますかね、まあ、よく見るんですけれども、まあ、観察っていうまでは、そこまではいかないんですけど、まあ、そういった動きですね、まあ、動向なんかがよく見えるんですけれども、朝方ですね、お二人のスノーボーダーの方が、まあ、コース脇で話し込んでまして、まあ、別に危ない場所で止まってたとかそういうのではないんですけれども、まあ、何やら、まあ、先輩ですか、スノーボードの先輩が、まあ、何やらいろいろこう、まあ、レクチャーというか何かを教えられてたんですけれども、まあ、よくある光景ですよね。で、それで、まあ、私が2本目またリフトに乗った時もですね、またその2人が同じところにずっといまして、ああ何やら熱心だなと思って、でしばらくしてですね、また3本目まだいるとで4本目さすがにいないだろうと 思いましたけれど、まだいましてね、で、まあ、5本目でやっと、何メーターか下に、降りて、まあ、滑ってたんですけれども、まあこれ久しぶりにこういう光景見たなと思って、まあ、10年ぶりっていうまだはいかないですけども、まあお互いいろいろこうなんかうんちく、まあ、うんちくこう言い合うのも私も嫌いではないので、まあそういった類のものなのかなとは思いながら見てたんですけれども、まあただ朝一のですね、雪がいい時に滑らずいつ滑るっていうのをちょっと思わず突っ込みたくなったんですけど、まあ余計なお世話ですけどもね。まあ、いいとか悪いとかではなく、まあ、ちょっともったいないなと思った出来事があったので、ちょっと記録してみました。まあ、私は朝いい時滑りたいと思いますけどもね。はい、ということで以上。